はい、こんにちは。ラドミュージックスクール学長の瀬戸です。今日はですね、サックスのね、左手にもうすでにここに見えてますけどね、左手のね、動き、左手を早く動かすための、改造をね、自分でやってしまおうという動画です。はい。でね、サムネにね、11歳の、女の子が作った、自作したって書いてありますけど、まあ私のね、娘ね、11歳なんですけど、これね、全部娘が作ってくれました。じゃあね、今日はね、そのね、工程とかをね、簡単にね、説明していくので、ぜひ見てってください。はい、じゃあね、使うものは一つだけですね。これ、レジンっていうのかな？このやつなんですけれども、なんかプラスチックみたいにね、硬くなる、素材のね、ジェルみたいなやつなんですけどね、箱を開けるとね、こうやってね、なんか2種類のね、こう液体みたいなのがね、こう入ってますと。で、これらをね、おそらくね、混ぜるんだと思うんですよね。うん。でね、これね、どうやら100円ショップとかでもね、今購入できるみたいなので、気になる方はぜひね、実験してみてください。レジンっていうのかな、これね。うん。はい、じゃあね、あともう一つね、準備するものがありますね。こういうやつですね。このね、なんて言うんだろうな。ペコペコってなるね。チョコレートとか溶かしてね、作ったりするやつかな。うん。でね、いくつかもうすでに入ってますけど、うん。このね、レジンをね、こう、この型にね、こう流し込んで、作るという非常に単純なね、ものでございますと。はい。うん。じゃあね、早速ね、写真ね、一枚一枚見ていきましょう。はい。じゃあ一枚目の写真ね。うん。これね、サックスのね、左手のね、サムレストのとこですね。左手の親指が当たるとこに、今回ね、これをつけていこうという、プロジェクトでございます。はい。じゃあね、次の写真見てみます。はい。ね、先ほどのね、この型ですね。これにね、可愛くね、うさぎちゃんとかハートちゃんとかね、いろいろありますけれど、これにね、型に流し込んで、レジンをね、固めていくということですと。まあ、こんな感じですね。うん。それでね、今回はね、2個ね、僕は使いました。1個がね、ハートマーク。うん。そしてもう1個がね、可愛いうさぎちゃんのね、形のね、やつを、使いますと。うん。このうさぎちゃんをね、この半分に切らねばならないと。ちょっと大きすぎるのでね、こういったカッターなんかでね、うさぎちゃんごめんっていうことでね、半分に、切ります。うん。ところがね、ものすごくこのレジンって硬いので、僕はね、なんとか切れたんですけれども、ちょっとね、切るのにね、数分間かかりましたので、もともとね、小さい型なんかでね、流し込むと、いいかもしれません。はい。それでね、切り終わった、うさちゃんのね、型がこんな感じになりますと。はい。で、それをね、先ほどの写真、ここにね、ペタペタと、両面テープでね、仮止めをしていきます。いきなりね、なんかね、接着剤とかね、なんか使っちゃったらね、失敗した時にとんでもないことになってしまう。ってことでね、仮止めって形でやっていきますと。はい。じゃあね、こんな感じ。うん。ハートマークをこのようにね、ペタッと、まずサムレストのところに、貼ってみますと。うん。まあね、こんな感じですね。うん。で、まあ、方向とかね、自分でね、いいようにやってみてください。はい。でね、横から見るとこんな感じですね。うん。それでね、今回のこのね、ハートのね、この分厚さなんですけれども、僕はね、12ミリでやりました。うん。今回ね、なんでね、12ミリかというとね、過去の動画で、僕、右手の、サムレストの改造をやったんですね。の動画をやって、その時は8ミリのプレートを差し込んだわけです。リンク今ね、上に出るようにしときますので、気になる方はね、8ミリプレート、右手の方をね、後で動画見てみてください。うん。なんだけども、サックスって、向かって左手、向かって上の方が、なんて言うんだろうな、若干薄いんですよね。右手に比べて左手の方が薄いので、若干高さをね、出したかったので、今回12ミリというふうにしましたと。はい。うん。それでね、さっきね、半分に切ったうさちゃんね。これはね、実際にオクターブキーのところにペタッとね、貼ってみますということですね。これでお互いにね、高さが出たので、右手のね、オクターブキーを押しやすくなるということです。
ね、これをね、横から見るとこんな感じになります。はい。でね、パパパパーと見てたんですけどね。まあ、非常に単純です。ね。こんな感じです。でね、なんでこんな改造をしたかっていうのが一番重要な部分でですね、よく考えてみましょう。サックスってね、売ってる時、もう既製品で売られててね、もう、これしかないです。1個しかないんですよ。大きさも。ということでね、自分の手の大きさとかに、合わせてカスタムで作っているわけではないので、大げさな話、小学校3年生とかね、4年生の、ね、ちっちゃなお子さんがね、のちっちゃな手で弾くのと、大人のでっかいね、手で弾くの。ね、両方同じものを使うわけですよ。でね、僕からしたらね、それが結構ありえない状態なんですね、楽器演奏っていうのは。なので、改造できるところ、自分の体に合わせた方がいいという部分はですね、絶対に合わせた方がいいんですよ。できるのならば、本来全部カスタムで作った方が、ね、本来はいいんですけれども。でね、そのね、一番のいい例えがね、これです。毎回出てきますけど、お箸ですね。これね、娘が小さい頃ね、4歳とか5歳に使ってる箸なんですけれども、子供用の箸でね、こうやってこう、一生懸命ね、大人が食べようとすると、力も入るし、動きも悪いじゃないですか。これね、これと全く一緒なんですよ。それで、それに対して、大人のね、使う箸。これ大きくね、ちゃんと、こう、合理的に作られてるんですよね。手が大きいんだから、機材も大きくて当たり前だということなんですね。なので、原理としては、それと全く同じ話だと思います。ちなみに、じゃあこの子供のね、お箸でね、大人がね、よし、じゃあこのちっちゃいお箸に対応するために、一生懸命毎日小さいお箸で練習するぞって、こうやって一生懸命小さいお箸で食べる、それこそ無駄な練習の時間です。もうね、こんなちっちゃいね、機材でやる、それで上達する意味が全くないので、やっぱり自分の体に合った大きさの機材を、自分で、調整していくのが一番合理的なんですよね。ということで、まあ、話長くなりましたけれどね、このサックスの左手、右手もそうなんですけども、全く同じ話です。ね、こうやって厚さが出る分ですね、ここの開きが変わるんですよ。じゃあ、例えばこれが、買った時はね、こんぐらいの厚さで、こうやって指を動かすのと、少し分厚くして、こうやって指を動かすのって、もう力の入り方が全く違うんですね。なので、僕ね、昔ね、ここにいろいろ素材貼り付けてたんですけれども、まあ、今回ね、まあ、真面目に作ってみようかなっていうことで、まあ、娘にね、作ってもらったわけです。じゃあね、早速ね、これでね、音を出してみましょう。さあ、どうかな？おう。おお、感覚全然違う。左手の、なんか、すごい。全然違う。普段と違いすぎて、ちょっと指がびっくりしてますね。だけどね、一つ言えるのは、左手全然力入んないですね。もうすごいね、軽い力でね、左手が動きまくります。でもね、僕思うんですけど、しばらくやればね、ものの数十分で慣れていくような気がします。なのでね、このね、今回ね、12ミリで作ったレジンのね、プレートですね。なかなかね、いいと思います。でね、このね、厚さとかね、人によってもちろん違うと思うんですよ。ね、今回僕12ミリでね、僕ね、手結構大きい方なんでね、12ミリで試したんですけどね。全然12ミリじゃなくてもね、8ミリとかでもね、手の小さい人だったら十分だと思うので、ただね、ちょっとね、いろいろ実験してみるとね、面白いと思いますよ。おそらくね、良くも悪くも、
演奏のスタンスが変わってね、その差っていうのを感じることができると思います。はい。でね、過去のね、動画でね、僕、おそらく何回も何回も言ってるんですけれども、楽器演奏で、一番重要なのはね、おそらくね、機材なんですよ。練習方法でもなければ、練習時間でもなければ、もう機材がもうしっかりしていればですね、そんな無駄な練習をする時間を削れるはずなんですね。なので、それは人によってね、あちこち違うと思うんですよ。その機材がいいか悪いかっていうのはね、その人に合ってるかどうかっていうのもありますし、例えば改造して、その改造の方向性が合ってるか間違ってるかっていうのももちろんね、あると思うんですよ。ただね、一つだけ言えるのは、人間の体って、もう100人いたら100人とも全部ね、骨の形から筋肉の動き方から、指の曲がり方からもう全員違うので、もう自分がね、こうだって思ったのを実験する以外方法がもはやないんですね。なので、実験してね、失敗することを恐れるよりも、やっちゃった方が早いと思います。いろいろやってね、例えば楽器に穴開けたりするのはまずいですけれども、なんかね、こうペタってね、ちょっとくっつけてみるぐらいだね、全くもう全然問題にもならないので、なんだろうな、もうぜひいろんなね、角度からいろいろ考えてね、いろいろ YouTube 見てね、皆さんね、かなりね、おそらく改造のこととかやってる人もいると思うのでね、いろいろ見てね、真似してね、ちょっとやってみるのはいかがでしょうか。で、僕の中で今回こういうのがあったんですよ。こういう薄いものをこうやって動かして、オクターブキーをこうやってこう押すときにですね、親指のね、形、ここがね、なんて言ったらいいんだろう。こうなっちゃう感じ？こう。これでこう押さなきゃいけないとか、こういう形が押した時になんかこうなっちゃうとか、ここのね、親指の動きが僕はすごい邪魔になってたんですね。こうカクカクカクってなるのが。だけど今回、この分厚くすることによって、ずっと親指がここがこう、なんて言うんだろう。こういう形になって、こう見えるかな？こう。こういう形になったままこう押せるので、ここの無駄なこういう動きがなくなるということなので、ずっとここの、形がこのままキープされるってことですね。僕の中では、これがかなり大きいですね。こう。なので、人によってね、そういうのもおそらく違うので、皆さんね、そこまでね、よく自分の指の動きとか研究してね、何が指の動きの妨げになってるのかとかですね、そういうのを自分でね、研究してみるとね、面白いと思いますよ。ってことでね、今回はね、この可愛いね、うさちゃんとね、ハートちゃんのね、この型でね、レジンを使ってサックスをね、簡単に改造してみましょうというね、動画でした。ハートが好きだった人はね、いいねボタン。ね、うさちゃんが好きだった人はチャンネル登録。ね、ぜひよろしくお願いします。じゃあまたね、次回の動画で会いましょう。バイバイ。